皆さんお疲れ様です。サボりごはんチャンネルです。今日も無理せずやっていきます。チョコを削っていきます。チョコレートが刻めましたらタッパーに入れてチンしていきます。チンできたらゴムベラで混ぜていきます。卵を溶いていきます。卵、牛乳、ラムを入れていきます。グラニュー糖を忘れてました。グラニュー糖 30g も入れます。でこれを混ぜていきます。しっかり混ざったらタッパーを軽くして5分チンしていきます。はい、ではチンしたものをひっくり返していきます。カットしたらこんな感じでした。